ルメイクチャンネル。今回はこのイブリーガーになってみたい男性バージョン。おお、だってあれでしょ、世界中の人みんなルミさんになりたいんでしょ。え、そうなの？私思ったことないけど、うん、私も誰かになりたいとかあんまり考えたことないよね。私ないかな、誰かになりたい。みんな思うの？みんなこのイブリーガーになりたい、例えば何、タッキーとか、あ、しょうちゃんとかマッツとか、誰が人気があるの、男性ブリーガー。わかんない。いや、人気がある、え、人気がある人になりたいの？あ、違うの？やばくない？どういうこと？え、人気がある人になりたいんじゃなくて、うん、なんかその自分が男だったらこの人みたいになりたいなとか、そういう話なのか、うん、この先の人生全部変わるのか、一日だけ変わるのかでもなんか違うような気がしてきた。じゃあ1週間堀慎吾生活とか、なんかそんな感じ。1週間だと1週間は長い。長い。じゃあ1日でいい。1日寝て起きたら堀慎吾で、うん、夜それが1日が終わるまで、1日終わって、もう1回寝て起きたら二階堂ルミに戻ってる。あ、まあまあ、じゃあそれぐらいなら遊べるね、うん、遊べる、遊ぼう。一日だったらやりたい放題だね、うん、誰になって何をやらかしてやろうかっていうすごい性格悪い人みたい。すごい性格悪いんです、ルミさん、うん、やらかしてやろうじゃなくて、だからその人になって一日楽しんでみようみたいな。 OK。 私ね、でもやっぱりね、結構こういう系の質問されるんだけど、うん、あの都度ね同じ人を答えてきたんだけど、うん、やっぱりどう考えてもその人だなみたいな感じなんだよな。あ、そうなんだ、うん、それはもしかして恋じゃない？え？それはないな。そっか、いいよ、あきさん言ってて。私ね、あの前聞かれた時に松本義弘って答えたんだけど、うんうん、今考えてもやっぱり待つかなと思うんだよね。うーん、まあ、一番はやっぱ慎重なんだけど、うん、松はねサバを読んでたわけですよ。慎重、はいはいはい、そんなやついるっていうやつで186センチって言ってたんだけど、うん、本当は187なんだよねって言ってて、最近は188って答えてんの。なんかもうあれだね、ちょっと病んでるのかな、うん、病んでるのかもしれない、ね、心配になっちゃうね。え、でもね、それはやっぱりちょっとこう深いわけというか、やっぱその身長が高いことをいじられすぎて、多分ちょっと嫌になってた時期があったっぽいね。まあそのコンプレックスだよね。で、男の人だってさ、やっぱさ身長180って書いてあったらさ、うん、背高いんだなと思うけど、うん、やっぱりその190とかになってくるとさ、うん、おーってなるわけじゃん、うん、すごいね、平均より何センチ上なんだろうっていうか、みたいなさ、こういう人たちがいるから平均が上がるんだなって思うよね。、うん、で、そのなんか188ってこの間言ってたけど、187っていう字面をこう見た時にデカって思われるのが多分嫌だったんだと思う。でちょっとでもごまかそうと思って186って言ってみたけど、かわいいね、うん、でも186でも自販機より高いんよみたいなさ、そう、ね、話で、そんな187でも186でもあんまり変わらないと思っちゃうんだけどね。変わらないと思うけど、150センチ台からしてみたらさ、でも180はもう嘘じゃん。ちっちゃくなりたいのかな。ちっちゃくなりたいというか、目立ちたくないんじゃない、どちらかというと。188もいらんかったよっていうのが、うん、多分本音なんだろうね。180くらいでよかったのに、うん、みたいな。ちょっと想定より伸びすぎてしょうがない、大きくなりすぎちゃいましたねみたいな感じなのかもしれないけど、まあ、私が150、自称153だから、自称ね、自称ね、153ってことは35センチ高いわけですよ、うん、私より30センチ定規より高いんだもんね。そう、だからその35センチ高い人の目線で見る世界、うんうんうん、みんなのつむじが見えるわけでしょ、ほとんどの人とか。だって自販機より高いわけだからさ、うん、自販機のその上が見えるわけじゃん、ね、そんなのないから、あの子供がさ、うん、そのお父さんとかお母さんに抱っこされて、うんうん、その視点が高くなってわーいみたいなのと同じ感覚になりたいってことだよね、うんうん、そうです、はいはい、うん、で、いや、なんなら肩車とかしてほしいんだけど、松はほら、遅いから。松に肩車してもらったら、あれでしょ、2メーター半とかさ、いくね、いく、ん？150センチ、3メーター以上いくか。でもほら、お互いお年頃な男女だからさ。いやいやいや、お年頃って10代で言っていいのは。だからちょっとね、その肩車してなちょっと言いづらいんで、高谷ちゃんには、タカちゃんには言えるね。言えるよね。うん、同じ肩車してって言ったら。ちょっと一回りぐらい下になるとちょっと言えないな。そうだね、うん、申し訳ない。ちょっと遠慮が生まれる。やってくれそうだけどね。
待つ、うん、うん、してくれそうだけど怪我しそうだね。でもなんかどちらかが高すぎて怖いかもしれない。なんか腰痛めたりとかさ、なんか降りる時にバーってなったりとかさ。確かにね、そう、うん、なんでちょっとこう松の視点から世界を見たいなっていうのと、まあ、シンプルに若いから、うん、やっぱこう体とかもちゃんとこう動くんだろうなとか、うん、確かにね、うん、なんかそういうので若さと身長かな。なるほどね、うん。ユミさんはね、いっぱい考えたの。意地悪なこともいっぱい考えたんだけど。なんで意地悪なこと考えちゃうのかな。意地悪なことの方が面白いことが多いじゃない。でもちゃんと考えて、ちゃんと真面目に考えて、堀慎吾、滝沢、うん、佐々木、うん、猿川、うん、まあ要は既婚男性なら誰でもいいんだけど、うん、まあ特にその配偶者に迷惑をかけてそうな、うん、既婚者男性に一日生まれ変わって、うん、もうなんかめちゃくちゃ嫁に尽くすみたいな、嫁サービスデーみたいなことをしたい、うん、へー、幸せでいてほしいから。ん、誰に、嫁に、嫁に嫁引いてはそのリーガーが、うん、まあ、誰でもいいけどそいつがあの嫁が幸せだったらさ、その家庭漫画やっぱりその、うん、いい、なんだろう、パフォーマンスにつながるわけじゃない。で結局なんだろう、その M リーグとか麻雀界全体にとって良くなりそうだからっていう理由で。なるほど、うん、いや瀬戸熊さんでもいいし、瀬戸熊、いや瀬戸熊さんはだから普段からちゃんと嫁孝行してるから。夢高校、そう、いや知らないよ、見たことないけど、お会いしたこともないし、うん、見たこともないけど多分そうしてるだろうから。なるほど、ね、瀬戸熊さんは大丈夫、渋川さんも、渋川さんも大丈夫、まだだってほら新婚でイチャイチャラブラブしてる時期でしょ。うん、そういう人たちは大丈夫。なんか変わった趣味をお持ちですねって感じ。まあそのなんか可愛いところでいくとさ、まあ、例えばその滝久、まあ、どっちでもいいんだけど、うん、どっちかに入って、うん、相方パーンってこうビンタして逃げるみたいなのとかで、なんかその日は会わないで翌日、うん、お前あれなんだよって言ってこうごちゃごちゃするのがちょっと外からこうやって見て楽しみたいなとかさ。そうなんだ、うん、とかなんか小顔になってデジタル全否定して生配信で、あーいいね、うん、流れあるに決まってるじゃないもうオカルト全開の雑談みたいなの5時間くらいして100万回再生目指したい小馬号になって、小馬号になって、うん、なんだろうな、大井高春になって、うん、もう泣き言しか言わない雑談配信をするとか。通常通りじゃないですか。マージャンなんかしたくないとか言ってればいいんでしょ。いやなんかもう俺なんか世界で一番弱いしおもろいや、うん、もうマージャンプロやっていく自信がないとか言ってみんなに慰めてもらうみたいな回らなそう回らなそうだねって考えると、私の最初の願望なんか可愛いもんじゃん。確かに、うん、だって松の体でスキップしたらさ、どれくらいのスピードで進むんだろうとか思わないそうだね、あのなんか飛行機みたいな動きだよね、進撃の巨人みたいなやめとけあはははって言いながらさ、こうやってスキップしたらきっと楽しいと思うんだよな、うん、こうやってね、うん、あ、思いついた、夜、うん、誰でもいい、もう男だったら誰でもいいから、この部分だけ切り取ったら男だったら誰でもいいから、男だったら誰でもいいから、うん、夜あのルミさんの知ってる最強心霊スポットに行く、うん、で回しっぱなしでずっとこうやって、うん、だからできれば起きた時とかじゃなくて夜なっておきたいな。だからそのちょうど切り替わる瞬間に、うん、やばいところにいたい。中林かな、やっぱり、うん、そう考えると、まあ名古屋でもいいし、まあ、あの岐阜でもいいし、どこでもいいんだけどさ、あのやばいとこ行って、でこうやってルミさんは切り替わった瞬間にあのすぐ YouTube つけてジャガチャンネルこうやって自分が切り替わって、その配信上でケイちゃんがパニックに落ちる瞬間を見たい。うん、楽しそう、やりたい。なんかダマクラ化して連れてく、いいね、 ね、目隠しして連れてくとかね、やりたい、やってくれそう。あれだね、でもオフシーズンだね、オフシーズンだね、うん、どっちみちね、うんうん、やってもらおう、いつか、いつか楽しみ夏がいいね、やっぱり寒くない時やろう、うん、できた、企画ができました、ね、あの実現するかどうかは分からないけれども、はい、でもそんな感じでね、ぜひ皆さんもコメント欄にこんな、この人になってみたいなとか、うん、なぜならばこうだからとか思った人はぜひコメント欄に書いてください。はい。
以上